しく実装された PK フィールドは綺麗ですね。それに広いです。ルシアン、どうしてモンスターが一匹もいないんですか？夫婦 PK フィールドは夫婦でパーティーを組んで対戦する場所だから、モンスターがいないのが普通なんだ。ふむふむ、なるほど。じゃあ対戦相手はどこですか？早くやっつけて、ルシアンと私の愛の夫婦装備を手に入れましょう。あれはそれなりの回数を勝たないと交換できないみたいだけどな。あ、ルシアン、マッチング相手があそこにいますよ。あれ、女の子キャラが2人？いつの間にルールが変わったんだろう。まあゲーム内での性別は信用ならないけど。さ、行きますよルシアン。あれやってけ、新速のソードスキル、うわー、バカイブルよ。俺の経験値がとどめだ。オーバードシールド。負けちゃった。もうちょっとで勝てそうだったのに。相手の連携の方が上だったね。でもいい戦いだったし、僕は楽しかったよ。それに僕たちの実力ならもっとうまく戦えば勝てたんじゃないかな。そうね、私たちももっとコンビネーションを磨かないと。そういえばアスナ、今日はキリトを見かけないね。何をしてるんだい？キリト君はバイトだって。なんだか新しいダイブマシーンのテストだとか。私も詳しくはわからないんだけど。じゃ、今日はアスナを独り占めできるね。異分子排除。あれはロボット？どういうことなの？なんでここにロボットが？運営のサプライズイベントかな。サプライズ？ここは剣と魔法の世界でしょ？ロボットが現れるっておかしいじゃない。で、それ込みのサプライズってことかしら。あ、わかった。きっと運営が暴走ロボットの噂を利用してスペシャルイベントを仕込んだんだわ。ということは、スペシャルイベントで出てきたモンスターなら倒したら特別な任務報酬がもらえるはずだよ。早く行こう、アスナ。